車のアシストグリップに取り付けるあのサングラスホルダーですね、まあ、あの車側にあのアシストグリップがついてまして、その、 あの車側の鉄板にあの10ミリ ×20 ミリの四角い穴が開いてます、その穴に金具を取り付けて、これをあのパチンと差し込んで、まあ、この上からこのカバーで蓋するという形ですね、まあ、その10ミリ ×20 ミリの穴が開いてるので、それを使ってあの差し込むわけですけども、問題はあのこれはカローラスポーツ用なんですね。でこのピこの金あの金具と金具のこの間があの160ミリしかないんですね。まああのトヨタ車は160ミリが多いんだと思うんですけども、それに対して今から付けようとしている車はあの、オーラニスモですね、それがあの170ミリなんですね、測ってみると。そうすると10ミリしか違わないんですけども、この穴の位置がユーズあのぴったり入りますので、ユーズ効かなくて10ミリでもずれてると、入らないんですね、それで取り付けられないんで、まあこれだけどせっかく以前に買ったものでそのままあのできれば使いたいんですけども、で何かいい方法ないかと考えたら、こういう IT ハンガーというのがあるんですね。これがあの回転するようになってまして、穴に差し込んだ後回して、それであのこの幅が広がるんで、あの奥に引っかかるという形のものですけども、まあ、アンカーみたいなもんですね、石膏ボードアンカーみたいな形になるんですけども、まあ、あの今開いてる穴があの大きいので、まあ、あのこれはあのこのボルトの直径の穴を開けるだけでこれが使えるようになるんですけども、現在はあの10ミリ ×20 ミリの穴が開いてますので、こんなにあの回転するようにしなくても、直角にあのなんかあのこのボルトに直角に20ミリぐらい の、 あの長さのボルトを差し込めば、あのなんて言いますか、その20ミリの穴から入れて回転させて10ミリのところを引っ掛けることができますので、このボルトを自作してみたいと思います。まあ、あのこういうものを買おうとするとあのホームセンターで行ってもなかなか売ってないんですね、あの特殊なもので。それで通販になるんですけども、送料がかかったりして結構高いんですね。あの2個しかいらないんですけど、ですからまあ自作することにしました。これは今あのどういうふうにあの固定するかっていうのを考えているところですけども、あのこれは8ミリ の、 あのボルトですけども、これの頭をこれを切ってこの釘を刺して20ミリの長さにして、それであの差し込むと、あのこれですからボルトに穴を開ける必要がありますけども、で差し込んで、それで20ミリの長さですので、その車体側の 10×20 ミリの穴から挿入することができますので、挿入してそれで回転させて上下方向にすると10ミリですので引っかかりますね。でこれをこう引っ張あのネジを締めてあのロックすると、そういう形にしたいと思います。ですからあのこのボルトにまずあのこの釘が入る穴を開けていきます。このボルトの頭が邪魔ですので切り落とします。ドリルであの穴を開けやすいようにあの一面をちょっとやあのどあのグラインダーで平らにします。
はい、これであの大丈夫ですね。あの穴開けやすくなりました。ポンチでマーキングします。はい、 OK です。それでは穴を開けていきます。はい、貫通しました。こんな感じですね。このようにあの釘をあのドリルで開けた穴に叩き込みました。ちょっとあのハンマーで叩いてこの釘を平らにしてあのきつく入るようにしました。あのずれないようにですね。それで必要な長さにこれからバンドソーでこの切り落とします。はい、切れました。はい、あのボルトを必要な長さに切りました。それで準備完了ですので、これから車に行って取り付けたいと思います。それではあのアシストグリップを外していきます。まずカバーを外してます。金具を取り去ります。はい、取れました。ちょっと釘が長すぎたので切ってきました。
一応取り付けることができました。これで一応 OK ですね。ちょっとバネが弱くなっちゃった感じですね。これまあ無理して引っ張ってるせいでちょっと歪んでますね。まあ大丈夫ですね、これで。ちょっとここに隙間が空きましたけども、一応これでこの取り付け完了ですね。無理やり寸法の合わないものを取り付けたんで、ちょっと無理がありますけども、まあこれで一応 OK とします。